はい、こんにちは。バーチャンネル前原です。はい、今日もですね、三色マーカーチャレンジやっていきたいなと思います。はい、はい、今回のお題はこちらです。うん、ドラえもんとのび太ですね。うん、これはね、今映画でやってるのび太の宝島、そうだね、あれのイラストをパパが描きました。はい、じゃあこれをですね、また3色選んで塗っていきましょう。はい、じゃあ36色のマーカー真ん中入れてありますんで、A シャ君、見ないで、ね、はい、見ないでやってください。1色目はこれ、お、紫、紫、薄紫みたいな、そうだね。はい、じゃあパパの1色目は茶色。A シャ君の2色目、うわ薄ピンク、やばい、似てる色が、ちょっと色かぶり。じゃあ私の2色目はピンク。あらららら、エシン君の最後、うん、これだ。あったあったマジで。私の3色目は黄色。この春と同じ黄色だ。僕が出たのは薄紫と薄ピンクと藤色だね。そうだね、それでドラえもんを塗ってください。はい、はい、私が出た色は茶色とピンクと黄色だね。うん、これでのび太を塗りたいなと思います。はい、はい、じゃあ早速塗っていきましょうか。はい、はい、じゃあまたでもちょっと今回は厳しい戦いになりそうだね。そうだね。どうしようかな、何を何で塗るか。これは紫。あ、まあギリドラえもんでいけるんじゃない。めちゃん、赤系がないからね。赤系がないから鼻。鼻と尻尾がもう厳しいね。鼻と尻尾厳しいね、確かに。ちょっと待って、これピンク、すごいピンク。こっちはこれ黄色だったもんな、結構。すごいフジフジして。ちょっと後で考えよう。とりあえず髪の毛から塗っていこう。髪の毛茶色でね。うん、忘れないよ。すげえ茶髪の茶髪の伸びただな。そう、あ、本当だ。茶髪の伸びてんじゃない。いや、これギリドラえもんじゃないね。完全にネガドラえもんになっちゃうね。ネガドラえもんか。うん。まあでもドラえもんはほら、ミニドラえもんがさ。あ、ミニドラが紫だから。そう、いっぱい色あるじゃん。確かに。だからまだね、なんか違和感ないよ。ミニドラが戦場服着てる感じになっちゃうけど。そうだね。戦場服、海賊服じゃないこれ。戦場服だよこれ。あ、戦場服か。と戦場帽。なるほどね。あ、船長ハットか。おお、確かにのび太茶髪だね。茶髪だよね。ズボンも茶色は茶色です。あ、これも普通のピンクって感じだね。そうか、確かにそうだね。なんだっけ、こののび太の宝島でさ、髪の毛がさ金色の静香ちゃんみたいな人いた。あ、セーラーさん。あ、セーラー、そうだから同じようにのび太もこのさ、この時の色の違う人は。セーラーとフリックね。違う、のび太だよ、のび太。ね、のび太でいるっていうね、うん、感じにしようかな。やっぱり肌はピンクだな。のび太、ピンクだな。ピンクのび太。ピンク、どうなるのかな。あ、き、うわー、ピンクだ。見せて。ピンクだこれ。これこそ恐ろしき三色マーカーチャレンジだね。本当だね、これは。うわー、ピンクだ完全に。いやー、恐ろしき三色マーカーチャレンジ。ありとあらゆるキャラをぶっ壊す三色マーカーチャレンジ。本当だね。完全にぶっ壊してよね、関係を。すごい可愛いキャラとかさ、犬とかをさ、こういう三色マーカーチェンジで地獄の色が出ちゃうもんね、そういう時とか。そうだね、ちょっと配色がね、おどおどろしいとすごいおっかないのになるからね。すごいおっかないのになるよね。ちょっと手にマークをつけてみた。うわピンク、ピンク、すごい日焼けしてるの見たみたいな。あー、なるほどね、そうすればいいか。ちょっと帽子の上の方見て。おー、いいじゃん、いいじゃん、いい感じ、いい感じ、いい感じ。そういう感じにしていったか。ナイス、それナイスだよ。うん、一番の難関が鈴だよ、鈴。鈴もう濃くするしかないんじゃないの、混ぜて。濃く？いや、もう一個別の手がある。ここも点々でやっちゃうか。あ、この色赤に近いかもしれない。これをここに入れよう。うわぁ、やっちゃったこれ。何、見せて。あぁ、あはぁ、黄色が濃すぎた。
じゃあさ、映画のドラムの宝島見たけど、うん、面白かったね、あれね。面白かったね、うん。まあでもあのさ、星野源さんのドラえもんのあの歌をギターでやるとすると、超絶難しいだろうね。あれ、それってやる予定あんの？いやー、やる予定ないんだけど。あ、ないか、びっくりした。多分っていうか、エンジンがやる予定になる気がするんだよね。多分エンジンになる可能性。何エンジンって。あ、カーズの。カーズ3。あー、奥田民生さんのね。うん。はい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 。いい歌じゃん、あれもう。かっこいいよね。うん。できた。できた。オッケー、ジャパポもできました。うん。はい、ということで完成しました。はい、完成。僕が塗ったドラえもんはこんな感じになりました。あ、これいいんじゃない？名付けて、うん、ドラプル。あの紫系が多いからね、うん、いいんじゃない。でもこれすごくいいと思うよ。あ、ドラプルエモン。ドラプル、パープルエモンってこと？あ、パープルエモン。パープルエモン、あ、いいよ。でもこのデコレーションもいいじゃん、このボツボツした、ね、ボツボツね。なんか船長っていうよりも、あの、あれみたい、パイレット・オブ・カリビアン出てくるクラーケン。あ、クラーケン、あのね、あの海賊の船長みたいな。あと、なんとなくね、うん、あ、でもいいと思います。うん、うん、あいつって私ののび太ですけども、うん、なんか茶色と黄色でカレーみたいになっちゃう。ちょっとね、カレーのび太だね、これね。カレーあのね、きつかったな、やっぱピンクの肌。なんかこれでもう鬼みたいじゃんね、うん、鬼っぽいよね、ちょっとカレー鬼。服もあれだし、口の中とかね、本当は赤にしたかったんだけど、黄色とねピンク混ぜて赤になるかと思ったらね、全然なんなかった。黄色が強くてなんなかったですね、うん、面白いね、でもね。そうだね。はい、ということで今回もですね、3色マーカーチャレンジやってみました。はい、前回のね、マリオと悟空ではね、この塗った勝負ではパパの方が圧倒的に勝ったんだけど、どうかな。あのカードの方にアンケートを用意してますので、どちらの塗りが良かったかぜひ回答お願いします。はい、はい、ということで今日の動画が面白かったなとか気に入ったなと思った方はぜひいいねボタン、高評価、グッド、ライクお願いします。そしてぜひお友達にも教えてあげてください。そして今回のおすすめ動画この辺りに出てますので、ぜひチェックしてみてください。それとチャンネル登録はこの辺りからよろしくね。ということで今回は以上でございます。バイバーイ。